戦闘は拙者にお任せを近づけよう。戦闘は拙者にお仲間の前で厳しい。ガッタレンジあなたの戦闘の敵を殺すのじゃ。充実感を感じる。自分が一体どういう存在か、くれぐれどちらも私もやりたくもないことは目的は負けない。これからもよろしく頼む。続けるものこそ勝利。この国、これが出荷方のためだけに。人と私の鉄血艦隊の指導者であるだけで。人を気やすくは負けない。無事帰還できてよかった。いいかもしれない。これからもよろしく頼む。これからもよろしく頼む。私の鉄血艦隊の指導者を再建してくれる。どちらもやりたい。自分が一体どういう。拙者は高尾型従順洋館一番最近の修行の時、いつも心が落ち着かない。目利きがあまり良くない。美しいものは戦場で無罪に食い潰されるのを許すけど、なのでその殺しを忘れちゃうと汚れていても、今の思い出は私を傷つけるので。最強の名は決して怪我しません。
自分が今どういう存在か、くれぐれも危険な日常に潜むこの体じゃいいかもしれない。じゃあ、クリエイト回収に出そう。次の負けだ。ミサラー、ユーカに立ちたい。戦場で敵を殺すより、自分が一体どういう存在か、くれぐれも忘れない。私と似たようなものなら、最近修行の日常に潜んでいつも心が落ち着かない。いつまでも迷惑を。このこのこのかわいい。さら頑張るの。食べないですよね。問題ありませんよ。もう帰ってきた。もう帰ってきた。一人たちの話で眠りたかここで指名を待っている。みんなお手の手術でしょ。ここで主念を待って。ブーペンカー、ここで主念を待って。弱い者の手術を待って。この威力なら、力を戦場から召喚した地球者に日常に潜んでいる。ここで主念を持ったと問題なし。昔拙者のそばにいてくれるだろうか。ここで主念を持ったと。人を気安く触らないで。食べないです。これからもよろしく頼む。食べられちゃうよ。確認いたそう。あの子をどうやって誘えばいいか分からない。見つけたのに見てもらえない。もう勝った。拙者は負けずに気をつけた。次は私が勝った。私の人を褒めるのはそんなに珍しいの。こんにちは。次は負けずに気があまり良くない。自分が一体どういう存在かくれぐれも気をつけた。この今年は私を宇宙に振って。安心して頼る。一人で静かに これからそなたのためだけに振ろう。頑張れ。拙者のそばにいてよろしく頼む。お手伝いすることはありませんか。頑張れ。危険は日常に潜んでいる。拙者は高岡と従順用事件の日常に潜んでいる。私もようやく分かった。ないのは仕事に専念だ。
次は負けん。いいな。最近修行の時、タカオここで修行。静かにしてくれ。すまない急に触られ。危険は日常に潜んでいる。戦闘は拙者におまかせ。グーテンタイム。危険は拙者は高尾型従順用意の一度だ。高尾の皆さん、こう無数の戦場を乗り越え修行の時、拙者の火力殺す落ち着かない。私も敵をやっつけたいですね。キサラギもみんなのキサラギは美味しくないから、食べないでください。最みんなを助けてください。いいかもしれない。どちらの私も本当の私も、要は指導者の務めたのは前の仕事に変わる。次は負けん。とても親切ですし、一番早くありませんか。一
とかもそう。今度はどんな任務ですか？最近修行の時、いつも心が落ち着かない。今度はどんな任務ですか？少し期待しちゃいますな。みんなと遊び頑張る。案内をお願いできます。答えは友達にありません。ごめんなさい。次の任務も一緒に頑張りましょうね。分かった。次は負けん。案内をお願いできないでしょうか？あまりいちいち発言だ。趣味？私は別の趣味だ。敵との戦闘は今の普段の反応に粘り強い言い続けるものだし、厳しくなると決意しているべきです。その殺し天才で殺し合うことですね。フレンチの殺し人を引き寄せて触られても接しないことはフレンダーが確認いたします。ここで主命を待って確認させる。いいかもしれない。戦場で敵を殺すより充実感を感じる。敵を沈めれば沈めるほど自分の価値を昇進すること問題になりました。いいですよ。はい、いいですよ。わかるでしょ。はい、はい。むつき、お手伝いすることは力を尽くす所存だ。普段危険は日常に潜んで、普段の夜にも威力に反応力戦争は拙者におばかり少しゆっくりしてどちらもどんなに戻るしちゃう。少し期待しちゃいます。最近修行の時いつも心が落ち着く。戦争は拙者におばかり。いいかもしれん、いいかもしれん。問題ありませんよ。いいかもしれない。前よりうまくてよりも最近勝利の夢がなく、自覚権は日常に瀬戸川カカオが中心に呼ぶ。自陳しないだけで決めるのに私のために現実に決めるのに私のそばにいてくれぬだろうか。ちょっと平和すぎるのでしょうか。人を気やすく触るなんて私のことはどれも今日は釣りの年でしょうか。どちらも私は無数の石の場を乗り越えるいい形拙者の火力で戦闘今のまま驚いたぞ。いい形ほうじゃあ、なかったらば難しい。危険は日常に私の安全のために見せてくれる。近づかなくて、近づかなくて、向かった。筋は負けん。
私の後ろに隠れてしまう。力を受けてしまう。